今でもシリアの内戦がずっと続いてて、まあ、大変な状態になっているので、これは終わった話ではないし、どっかの遠い話でもないし、今でも起きていること。よその国の話の映画に見えますけど、なんで日本人の我々はお父さんとゆかさんを救出できなかったんだってことを考えなくちゃいけない映画ですよ。皆さんこんにちは、映画評論家の森直人と申します。2月19日よりヒューマントラストシネマ渋谷、カドカーシネマ有楽町、他全国にて、初日を迎えます。ある日と実生館までの398日を、今ご覧いただきました。本日は、2015年6月から3年4ヶ月にわたって、シリアで武装勢力に拘束され、その後解放された経験を持つ、ジャーナリストの安田純平さんをお招きして、安田さんがこの映画をご覧になって感じたこと、そしてご自身の体験を語っていただきたいと思っております。監督はスウェーデンのミステリー作品ミレニアムドラゴンタトゥーの女なども映画化で知られる、ニールス・アルデン・オプレフさんで、彼も、デンマークの方ですね。で、凄惨な拷問シーンが本当に続く構成で、我々にもその過酷さがすごくこう生々しく伝わる、ある種体感させるような演出になっていると思います。ただこれをですね、一種の恐怖映画だとかスリラー的に消費することを戒める意図も、例えばですね、安易な感動や興奮や、刺激や情緒、なんて言うんでしょう、抑制、あるいは拒否する形ではっきり出ているように思います。これは問題提起の映画だと思います。なぜこういうことが起こったのか、その背景を、できるだけきっちり押さえることが重要だと思います。日本人ジャーナリストもこれまで、何度か悲劇に、見舞われました。ではゲストの、安田純平さんにご登場いただきたいと思います。皆さん拍手でお迎えください。安田さんどうぞ。一言お願いいたします。こんにちは、安田です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今ちょっと上映後ということで、皆さんその映画の中の、ダニエルさんの過酷な人質としての日々を、ご覧になったばかりで大きな衝撃を受けてもらうと思うんですが、まず安田さん、初めにこの映画をご覧になった時の率直なご感想からちょっとお聞きしてよろしいですか。はい、私は2012年にシリアの内戦の取材をしてまして、はい、最初にシリアに入って、そうですね、で、その時にジェームズと同じ場所に宿泊してたんで、アメリカ人の、そうです、はい、映画で出てくる最後亡くなってしまう、はい、もう一人の中心人物の方ですけど、そうですね、彼と同じ部屋に一週間ぐらいいましたので、いろいろ話もしてましたし、その彼がまず映画の中で、動いているというだけで、映画の中でこういろいろ話をしているというのを見るだけでも、本当にもうずっとジェームズを見ている状態だったんですね。で、彼が本当にかっこいいんですよ、見てて思ったと思うんですけど、ずっと周りを励ましてるじゃないですか。で、私取材行った時も彼もだいぶ前からシリア入ってて、でこっちが後から入ったんですけど、ちょうど、同じところにいるときに政府軍の戦車砲でボンボン飛んでるんですけど、亡くなった人がいて、でその取材に行ったときに、お前後から来たからお前取っていいよと、もう俺結構取材してるから後から来たお前がまず取っていいよとか、あそこでこういうのが見られるよとか、いろいろ教えてくれたりとか協力してくれたりとか、彼は本当に紳士的で、山本美香さんって日本人の、はい、2012年の8月に亡くなったんですけど、はい、ちょうどあの時ジェームズがアレッポの近くにいたので、すぐスカイプで連絡取って、でどんな様子かって聞いたらいろいろ情報を送ってくれて、山本美香さんが亡くなったその動画がもう YouTube に流れてて、でまだこちら側も山本美香さんの日本テレビと、はい、契約というかやったんですけど、まだ日程 のその番組の人たちも全然知らなかった映像とかも送ってくれて、でそれを送ったら本当にすごい感謝して、だからいろいろ、別にこの仕事っていうわけでもなくいろいろやってくれて、それがもうその年の11月ですかね、拘束されて、どうなるんだろうと思っていたら映像が流れて、そうですね、まさにそのジェームスがもう一人の主役とおっしゃられたのは、例えば
なんだろう、チェスを自作して、このなんか時間をこう、消去を失わずにどうやって潰すかみたいな課題っていうのも、やっぱり浮かび上がってくるわけですよね、極限状況だと。そうですね、どうしてもこれ悪いように考えるんですよ。まあ、状況がすごく悪いので、何があってもやっぱり悪いように捉えて、で、そうなってくるとだんだんこの精神的にも弱っていって、体も弱っていくと思うんですけど、そういうこの、何も考えない時間を持つというのがすごく大事だと思うんですよね。で、そのゲームをやりながら、一回このリセットしてっていうことを考えたっていうのは、やっぱり、まあ、そういう研究もしながら、ついたのかなと思うんですね。重要なエピソードだということですね。ちょっとその、僕、ある人志という映画を見ながら、あとその、安田さんが書かれた本を読みながらなんですけども、報道と実態のギャップということもすごく考えました。例えば、時期的に言いますと、このダニエルさんの事件があった後、ある種入れ違いのように、時期的にはその安田さんが交流された時期になりますよね。で、そうなるとそのシリアの武装勢力の、なんか勢力図だとか、社会状況というのもかなり変化があったと見てよろしいでしょうか。そうですね。イスラム国が大きくなったのは、2014年の正月、はい、1月からですね、このシリアからイラクに入っていって、イラクの大きな町をどんどん占領してでかくなった。それまではまだちょっとおとなしくしてたわけですよ。それはそのアルカイダっていうのはもともとイラクでいろいろむちゃくちゃやって、でイラクから追放されたんですよね、はい。で、シリアに入ってて、シリアの中でまた復活してきて、それがイラクにまた戻ってでかくなった。で、その14年になってでかくなった後に、そのジェイムスの殺害映像とかを出して、まあ、本性を表したというか。で、だから、その14年の頃っていうのは本当にどんどんでかくなってて、本当にこれからどう対応しようかということが、まあ、世界的に問題になってた時期で、で、私が入った15年というのは、もう後藤さん、湯川さん、はい、ああいった形で殺害された最後のケースだと思うんですけど、後藤健二さんとか。そうですね。はい、で、もう世界的にそのどの国もあと他のイスラム教徒もこのイスラム国というのは非常に問題があると、どう対処しようかという時期だったんですね。だからそうですね、この頃はまだ本当に大きくなっていって驚いている時期で、15年というのは本当にどうやって対処しようかという時期だった。意外にその辺の理解も、まあ、もちろん僕も含めてなんですが、まだはっきり分かってないところがあると思うんですよね。例えばだからその安田さんを拘束されしていたその武装勢力っていうのはまだはっきりと正体は分かっていないということでよろしいでしょうか。反政府側の組織、シリアの、で何百もあって、まあ、小さいのも含めて、で、まあ、大きい組織の傘下に入ったりあっち行ったりこっち行ったりよく分かんないところがあるんですよ。で、まあ、大きく分けて言えるのが、その、イスラム国とその他に分かれてて、で、イスラム国って本当にこの時期っていうのは、イラクのでかい町の銀行を取っちゃって、何百億ドルとかいうお金を稼いだような時期で、お金もあるし、武器もあるし、圧倒的に強かったんですけど、それでもイスラム国が嫌だっていう連中が他の組織をやってるわけです。だから、その他の組織から見ると、この、イスラム国と同じ扱いされるのだけは嫌なんですね。なるほど、なるほど。それはその世界中のイスラム教徒がイスラム国っていうのをもうものすごく批判してるわけで、我々はそうじゃないっていうことをアピールすることが他の組織にとっては非常に重要なんです。生き残り戦略としても。例えば、見せしめ動画のメッセージ性っていうのも、まあ、最初にそのイラクのアルカイダがあって、イスラム国 IS の動画があって、安田さんが作られた時代の動画がある。やっぱりちょっと意味合いがどんどん変わってきてるってところもある。イスラム国の場合は、もう映像を流した段階で、もうあれはアピールのためのもので、もう段階でもう交渉はもう終わってるんですね。だから、ダニエルね、まあ写真がちょっと流れたみたいですけど、基本的にダニエルとか、助かった人って映像流れてないんですよ。もう流した段階でもう、まあ大騒ぎになるんで、なるほど。要するにこういう、取引っていうのはこっそりやるわけですよね。どこの国も表向きは交渉しないって言ってるわけですよ。だから騒ぎになったらもう交渉できなくなっちゃうんで、だから最初は黙ってやるんですね。だから映画の中でも絶対に公表するなって言ってるじゃないですか。はい、公表しちゃったらもう交渉にならないんで、まず最初は秘密裏にやって、で映像になった時にはもう、まあ、事実上もう
かなり厳しいってことなんですよね。安田さんの状況はちょっとまた違った。私の場合はあれはなんで流したかってわかんないんですけど、多分商売ですね。あれメディアに売り込みがあるんですか。ああ、そうなんだ。で、まず初期のこの流れたものは、とにかく私の場合は日本政府が完全に無視してたんで、彼らとしても、なんとかして交渉に引っ張り出したい。一回その私の家族にもメールが来たんですよ。で、IS の場合は、IS とかアルカイダの場合は、家族に脅迫が来るんですけど、うちはなかったんですよ。で、一回16年に入ってから来たんですけど、日本政府に連絡取ってるのに全然相手にしてくれないんだけど、どうなってるんですかっていうメールが来て。そうなんですか。で、連絡先ここだから連絡してっていうメールが来て。それを、それは当然外務省にも言うんですけど、はい、外務省は、そいつらとは絶対に交渉しないっていう。要するに身の代金は絶対払わない。なるほど。で、交渉もしないっていうのが、もう日本政府の、もう絶対のルールなので、だから相手からの接触を無視したら、その時点で死ぬかもしれないわけでしょ。でもそれはもうそういうもんだと思って彼らはやってるんで、まあ、だから、出してる映像っていうのは、殺すためのものでもないし、なるほど。あと、後半の方になると、多分あれ、後半のは多分商売ですね。もうだから日本政府が乗ってこないの分かってるんで、メディアにいろいろ情報を売りに来るやついるんですよ。で、大体5000ドルぐらいの話をして、5000ドルって大体その現場の支局とかでギリギリ払える、ギリギリの額なんで、その辺を言ってくるらしいですね。これってでも本当になかなか報道されてない部分ですよね。例えばその安田さんが拘束されていた時の武装組織が、こう、なんとなくアルンスラ勢力ではないかというふうに、感じ取られて、報道でもそう流れたことがあったんですが、それを受けて彼らもちょっとそれを装ったりしてこうごまかすっていう流れもあった。現地側のこのブローカーネットワークがあって、で、その私の映像とか持ち出してきた人間っていうのが前にもヌスラにいた人間なんです。なるほど。まあ、そういうことがあってヌスラだろうってなったんですけど、シリア人でもたくさん誘拐されてるし、まあ、いろんな件を彼ら扱ってるんで、まあ、元ヌスラだけども、その、まあ、彼らにとってのクライアントまでヌスラかどうかは分かんない。で、アルカイダだったっていうとみんな怖がるので、アルカイダっていう看板つけるメリットっていうのは相手が怖がるっていうことしかないじゃないですか。でもそれこそ言い方悪いですけど、ちょっとヤクザ映画みたいなそういうノリがあるってことですよ。いろんな勢力図があって、その一派がこう小さいのがいっぱいあったりしてっていう。そうですね。僕その今回の映画で本当に初めて知ったのは、アートゥーアっていう存在ですよね。その民間コンサルタントと称してこうあいつがって交渉する、実際にこういう方がいらっしゃるということ。そうですね。私の家族にも、売り込みが来まして、外務省に紹介してくれよって言ってきてですね。で、まあ、うちの家族は交渉、身の代金も払えないし、報酬も払えないから無理だって言ったんですけど、外務省に紹介してくれと。で、いくら欲しいんだってうちの家族聞いてみたら、見積もり表を送ってきて、毎月2万ドル欲しい。あ、違う。毎月20万ドルかな。本当でもなんかさ、ビジネスの話が多いですよね。うん、もう完全に彼らビジネスなんで。そうか。だからで、結局彼ら外務省に売り込んだんですけど、外務省は、この、情報だけ吸い取って追い返された。まあ、だからその、コンサルタントがいろいろやったんですけど、結局途中でもやめてしまって。なるほど。なんか2カ所売り込みがあったんです、外務省。なるほど、なるほど。まあ、だからこういう、救出するための交渉っていうのはちゃんと技術が確立されてて、はい、で映画の中でも本人ダニエルに車の色を聞く質問が来るじゃないですか。あれは実際に生きてるっていう証拠を取ってるわけです、はいはい、生きてない。まずいろんなやつが売り込み来るんですね、はいはい、もうニュースをちらっと見たやつらが、はい、俺情報持ってるぜと言って関係ないやつらがたくさん来るんですよ、はい、情報なんか持ってないくせに、はい、本当かどうか分かんないんですよね。だってだから、もう大量に来るんですよ。その中から、じゃ本当に捕まえてるっていう証拠を出してっていうのが、まず最初です。最初の。なるほど、なるほど。はい。で、交渉した後に、じゃ本当に渡すときに、本当に今でも生きてるんでしょうねっていうことでもう一回聞くんですよ。本当は2段階の手続きがいるんだけど。基本的には2段階。映画ではそこは、ややシンプル簡略化してっていうことですね。そうですね。これはすごい。だから、こういうこの質問もするっていうのが一番、オーソドックスというか、要するに生きてるかどうかって本人に聞くしかないじゃないですか。
DNA とかって死体からでも取れるじゃないですか。はい、だからどこにいるか分かんない本人が生きてる証拠っていうのは、本人から返事取るしかないんですよ。だからこうやって、本人しか答えられない質問っていうのを送るんですね。で、私の場合もそれあって、まず内務省は、私が捕まった2ヶ月後に、うちの家族から私しか答えられない質問というのを聞いてったんですよ。で、それを私が聞かれたのは、解放された次の日に、トルコで大使館で、大使館員が目の前に来た時に、はい、まず確認しますって言って聞かれたんですよ。解放された後ですね。で、そこで私が答えたんで、東京で解放が確認されたって発表してですね。捕まってる間に一回も聞いてない。っていうのかな、どういう意味かっていうと、要するに生きてるかどうかの確認一回もしてないんで、ということですよね。うん、じゃあ絶対取引とか公表してないでしょって話なんですけど、まあだからその本人に聞くんですよ。ということは本人が分かるんです、来たかどうかが。だからジェームズ、アメリカとイギリスは絶対交渉しないんですね。まあ日本もそうですけど。だからジェームズはこの質問は来てないんですよ。なるほど。映画の中でそれ言ってないと思うんですけど。なるほど。この映画、この場所にジェームズが来る前の場所だったと思うんですけど、他のスペイン人とか質問が来るのに自分は来ないから、これは交渉がないんだってことが分かって、イギリス人とジェームズは脱走したんですね。そしたらイギリス人が捕まっちゃったんですよ。で、ジェームズはもう出てたのに、彼だけを置いていけないって言って、出頭して、で、その後またすごい拷問されたらしいんですけど、だから彼だから、ジェームズはそのまま脱走できたかもしれないけど、ってことなんですよね。だから、そこまでこのリスクを負ってやる。でもスペイン人はやらなかった。なぜかって言ったら、スペイン人は直接聞きましたけど、1ヶ月に1回以上のペースでそれが来た。で、なんで来るかっていうと、生きてるかどうかの確認もあるけど、無茶すんだってことなんですよ。これから救出するから無茶すんなと、それから頑張れとっていう、この励ます意味も含めて何回も聞くんですよ。なるほど。これはでも本当ちょっと大きなポイントだと思うんですが、ちょっと補足の説明も入れますと、まあ、テロリストたちに、まあ、お金を渡さないという理由で、まあ、デンマークも日本と同様、その人質解放のために政府は身の代金を払わないという姿勢を表明していて、ただまあ、ダニエル一家の場合は、まあ、クラウドファンディングという形で募金を募ったわけですが、同時にその、政府はお金を払わない。で、身の代金の問題がある。で、もう一つ、やっぱりその、帰国した後の自己責任の問題。これはもう安田さんもいろんなご体験されてきたと思うんですが、そういった面でこの映画どうご覧になりました？身の代金に自己責任、この流れで。自己責任論というのは、はい、要するにこの、本人が行動した結果起きる、本人に起きることって自己責任決まってるんじゃないですか、はい、自己責任は全員が負うんですけど、自己責任論というのは要するに政府とか周りは関係ないですよっていう意味なんですよ。はい、自己責任論って本人によく聞かれるんですけど、それ本人に聞く話じゃなくて、関係ないんですかっていうことを政府とか社会に聞く話なんです、本来は。だからまあ、政府がどう対応するかっていうのは本人は決められないわけじゃないですか、はい、本人が何を言おうと政府っていうのは誰だろうと同じように対応しなくちゃいけないわけで、そこは本人が選択しようがないわけですよね。だから本来であれば政府は何かしなくちゃいけないとか、社会としてダニエルみたいに救出もできるかもしれない、だけどそれをやるのかやらないのかっていうのは政府とか社会が決めることじゃないですか、はい、それは自己責任じゃないのかですよね。だけど自己責任でしょっていう、なんでわざわざ言うかって言ったら、政府も社会も何もする必要はありませんよ、本人の責任ですよというための論っていうのが自己責任。だからさっきやっぱり安田さんもおっしゃられたように、その国によってその線引きや態度が違うというのは、何かこういうところからその国の抱えるメンタリティだとか、そのルール規範意識というものが逆説に浮かび上がってくるところが非常にあるということです。アメリカイギリスはやっぱり中東、特に中東で軍隊出して戦争をやってるんで、うん、そこで身代金というか、この人質を取られて、うん、政策の変更を要求されるとかってことになると、やっぱ戦争にも影響するし、はい、だからそのイギリス、アメリカもジャーナリストっていうのは救出しなくちゃいけないっていうメンタリティはもちろんあるわけですよ、うん、それでもそれを、ま、例えばその身の代金を渡したら、やっぱり相手側に資金を渡すことになるしとか、その次の段階の判断があるわけですよ、うん、日本の場合はもっとはるか手前の話で、なるほど、だって後藤健二さん、だってダニエルは、はい、みんなでお金出し合って救出できたわけじゃないですか。
じゃあなんで後藤さん、横川さんできなかったんでしょうですかって話ですよ。だからそのよその国の話の映画に見えますけど、なんで日本人の我々は後藤さんと横川さんは救出できなかったんだってことを考えなくちゃいけない映画ですよ。だってみんなで集めればよかったじゃないですか。でまあ後藤さんはそのIS から脅迫が来た時に外務省に相談したんですよね。で外務省は一切協力できません、交渉もしませんし、入場金も払いませんって言って拒否しているわけですよ。で後藤さんの家族がコンサルタントの協力を得て直接自ら交渉してたんですよね。でその最中に安倍首相がカイロで IS と戦う国に200億ドル金払うって話をしたんで、そこに言いがかりをつけて動画を流してきたんですよね。だからその家族からだと大きな金額取れないんで日本政府出せってずっと言ってたんですよ。で後藤さんそれ無理だって言って家族はそれを何とか引き伸ばしてた。だから報道では10億円の要求があったのに対して6億円を停止してた。だけどそれでうまくやれたら残りの4億とかいくらかは我々で出せたかもしれないじゃないですか、募金すれば。だけどそれはそこまで行く前にこういうことになってしまったっていうのもあるし、じゃあ日本社会でそれやれるか、はっきり無理だと思います。絶対詐欺だとかいう人出てきますよ。だからこの社会としてこのデンマークのようにだって絶対にメディアに流すなって言われたわけでしょ。誰もが黙って秘密を守ったまま3億円集めたんですよ。すごいことでしょ。そうだからダニエルさんというのは、もちろん帰国後バッシングもあったらしいんですが、ダニエルさんとその一庶民からお金を集めた家族の方々も、ある種英雄視されたという部分もある。そこはすごく何か物語っているところですよね。でちょっとめちゃくちゃまだ聞きたいお話をお聞きしたいんですが、ちょっと指令が飛びまして、ダニエルさんですよね。ダニエルさんのメッセージ映像がなんか届いてると。現在のダニエルさん、enjoy your popcorn while you're looking into a little bit of reality. I think that's what for me is most important, is the contrast between the joy of going to the movies and the reality of what many, many, many people in war-torn countries are facing. Yeah. I don't hope that people get one thing out of it. I think it depends on who you are. As long as people are leaving the cinema while they're still thinking, and if you're not touched or moved by this story, I think you should somehow check if you are okay, because it is full of emotions and a lot of them are real. It comes from a bit of reality, and I hope that people can that the movie will make them think a little bit about their own world and also other people's lives. 僕ちょっとこの動画見ながら安田さんとそのダニエルさん、そのご自身の体験に対するなんか距離感もしかしたら似てるんじゃないかっていうふうに思ったんですよね。あ、やっぱ本人たちしか分かんないものとかいろいろあって、原作とかも含めて見てて、多分皆さんが反応しないところにこの私は反応してるんですよね。もう時間がちょっと全然ないのであれですけど、生存証明が来るって言ったじゃないですか。これ本当は2回来てて、1回目は本当は普通の質問が来てるんですよね。で恋人出るじゃないですか、シーネさんですか。恋人とどこで知り合ったかっていうのが来るんですよ。でそれが来ると要するにその恋人からその質問を聞いて送ってきて、その答えが合ってるかどうかを恋人が確認するわけでしょ。だから待っててくれるんだっていうことで彼はものすごく喜ぶわけですね。で私もそのブローカーが勝手にやって生存証明がこれ来たんですよ、質問が。で当然うちの家族からそれが来てるんで、やっぱ家族がちゃんと待っててくれるんだっ
っていうのをそこで分かって、多分そんなところで感激して読む人って多分他にいないと思いますけど、うん、まあ、まあ、私に来たその制度証明って結局その後ブローカーが辞めちゃったんで、2年ぐらい経ってからその認定の人が見つけて家族に見せてくれたんですけど、まあ、だから全然証明になってないんですけど、また補足でその、先ほども言ったんですけど、その生存証明が必ず必要 でそれ本人が分かる。だからジェームズにはそれが来なかったってことも彼は知ってる、彼らは。だからジェームズがずっと励ましてるじゃないですか、周りを。自分を助ける交渉が行われてないってことを分かってて励ましてるんですよ。ってことなんですよ。そこまで言ってないけど。で、最後にお前はきっと帰れるからって言ってるけど、自分は帰れないことも分かってそれ言ってるんですよ。もうだから、もう見てても、まあ知ってましたけど、その話は。まあそこまで自分だったらやれるかなとか。で、それが分かって彼も、帰ってきて、でその後のね、殺害される動画とかも見てるわけで、まあ、それもずっと背負っておくわけでしょ、彼らは。あ、いや、時間が全然足らない。吉田さん、最後にちょっとこれから映画をご覧になる方々に向けてもちょっと一言いただいてもよろしいですか。そうですね、まあ、やっぱりダニエルもおっしゃってましたけど、その今でもシリアの内戦がずっと続いてて、まあ、大変な状態になってるので、これは終わった話じゃないし、どっかの遠い話でもないし、今でも起きていることっていうところも考えながら見てほしいなというところですね。今日はどうもありがとうございます。まだ全然話したらない感じですけども、本当に安田さんどうもありがとうございました。